じゃあどうもリサです。ウルです。ノリバンです。はい、ということで本日は日プラシ放送前に一緒に盛り上がろうの会。はい、10月入りまして来週からですね。早いな。10月2日からレミーのというアプリで。ね、レミーノなんです。レミーノです。で、まあ今後ですね、毎週上げないと思うんですけど、これからも日プ女子の動画上げさせていただこうと思うんですけれども、日プ女子上げるにあたって、うん、やっぱり日プが始まると、うん、メンタルブレイクしてきます。まあ、おたくもな、そう、私は日プ3回目なんで、メンタルブレイクはもう分かってます。やね、今はそんななんか守り入らんでもって、うんうん、思ってくれる方ももしかしていたるかもしれないけど、もう始まったら自分が出会ったことない感情に出会ったりとかもすると思うので、うん、他の自分らがいつも上げてる動画よりも、こう気を使うところといいますか、うんうん、まあいろいろありまして、まあ、それをね概要欄にちょっとまとめさせていただいておりますので、まあ、この動画で見る前にね、まあ、見ながらでもいいですけれども、まあちょっとその概要欄もちょろっと見ていただけたらなと思います。よろしくお願いします。はい、っていう感じでね、まあ早速日プ女子について触れていきたいと思うんですけど、ワクワクしワクワク、はい、私に任せなさいって。もう私たちはリープハイオタクですよ今。まあ日プ女子は私がまあ天井切るという形で、そうですね、最初に言ってましたね。よろしくお願いします、はい。まあ、ワンピックはまだちょっと決めきられへんよな、まだな。まあ、さっき行きます。じゃあ、あ、ほんじゃいいですか。いいですか。推し発表会です。しれっと始まる推し発表会させていただきます。4人に絞ったんで。そうですよね。いいですか。まあ、まず1人目、高畑桃子さん。ギャルね、好きだよねって、やっぱり一分 PR とか見とっただけやったら、なんか結構なんかギャルって今のちのギャルかなってちょっと思っちゃうやん。でも、ちっきも見た時にもうかーって楽しすぎる。自分の知ってる可愛いよ、全部表情を作って頑張って頑張ってんの。しかもももか多分ぶちかましたい系やで。そう、なんかラッキーやとも知らんけど、そうで絶対ラッパーでもやるの、うん、好きなアーティスト Awich って書いてあって、そこで書いて Awich 書いてくるのも強いなと思って。ももか結構来てんな。ブクライン好き、絶対見て。あのちっきょな、ちっきょマジで見たらほんまにイメージ変わると思う。そう、ただのギャルじゃん。そうやね、ただのギャルじゃん。心優しいギャルやから。で、北里リオちゃん。リオちゃんね。リオリンも愛おしい。リオリンも可愛い。リオチンもギャル枠よな。見た目は。そうそうそう。やっぱそれもチッキム見て。これどうやって持ち帰る？瞳黒ないみたいな。なんかイランちゃん、イランちゃんじゃない。イシランちゃん。イシラン、イランです。イランちゃんよく。イランちゃんの動画見たらめっちゃ明るい。チャーンって感じやねんさ。リオちゃんのさ。あの子 F かな？真っ黒から始まってさ。うちの子暗いんですけど。真っ黒でまあ目引くやん。わかる。すっごい必死やの。そう。顔の表情頭に作んねんな。そうね、かわいい。頑張って作ってんねん。なんかあの子は見てて、かわいいね、かわいいみたいな。ってなんねんな。これこそプリューみたいな気持ち。リオちゃんって感じ。もう一回、うちらの知ってるに聞くよな。そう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 。で、山本すずちゃん。いや、わかります。もう、あれがわれへんよな。あの、101人のさ、めっちゃ最初に公開されたやつ見て、何や、この子は。なんて顔してんやん。ほんまに美しい。もうびっくりした。のリアクションの方を見た時に、あとなんかリボンつけてやる。マジ王女様やな、一人なんか。PR もなんかすっごい丁寧やったやつ。そうそうそう、空手はしてんねんけど、そう、もう丁寧なんよ。なんかもうセリフ全部覚えてきましたもん。そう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 、性格を見たいなって思う。どっかではっちゃける系なんか、ほんまにずっとお嬢様なんか、あってどっちも好きやな。うん、かわいい。結局かわいい、あの可愛さにはうちでも A におるっていうことは結構プライドちゃんとあんねんな。高い系やな、てかうちに秘めた熱さ多いほどが見えて。で、最後、渡辺美優ちゃん。牛タンちゃんな。牛タンちゃんな。あれもシンプルに可愛いよな。シンプルに、リナも、あの、顔が好き。可愛い。でも、まだ中身を知れてないから、で、一分 PR で中身が分かりにくいやん、ここまだ。だから、どんな子かなって。でも、もともとなんかしてた系やから、確か。そうなの。ダンスとかもすっごい上手。ゴリゴリ系の曲いったら強そう。え、見たいわ。可愛らしい系そうやったやん。ちょっとギャルやんね。うん、ちょっとこの子もギャル系。多分うちら選んでる子基本ちょっとギャルみ強い。そうやったかな。ふなちゃんの推しもいいですか。じゃあふなちゃんの推ししていいですか。北田とりおちゃん入れてるんですけど、ちょっとこっちで喋ったので置いといて、俺はあの俺の神楽。神楽は読んで。あれ結構なんかみたいな感じかなって思ったの。なんで一分 PR で醸し出てきた子ちょっとミステリアス感。ああすいません。あと1分やのに全然焦らない。と歌い切る。で、あのお披露目会の時のやつとか見とったら、あの子めっちゃファンさせてる。で、あの子は目行くから、多分現場評価とか行ったら結構神楽強いやろなって。行くな。はい、思いまして。はい、で、続きまして、ワンピック候補の、須藤さくらちゃん。あの、全員のパフォーマンス動画を見た時に、うん、まあ清楚っぽい感じの曲で制服やし、うん、後ろに、大に金髪のギャルがおるぞって。うん
でめっちゃずっと笑顔やの、うんうんうん、で誰この子ってなったらそのしのさくらちゃんだったんやけど、うん、なんかそう2番のトーン、うん、ティンコーティンコーみたいな、みんななんかティンカーティンカーみたいな感じなんだけど、うん、このさくらはティンカーティンカーみたいな感じなんだよ、間違えてんの、そうがよくってなんか基本はなんかちょっとこう行くぞみたいな感じの女の子が好きやの、さくらは結構笑顔天真爛漫系やけど、まあ、結構ガッツがあるタイプならちょっと心奪われちゃう、ワンピックなるかも。でもう一人その感じで言うと心惹かれたのが坂口里乃ちゃん、はい、リーパハイの時はこうリボンつけてて、あ可愛い系なんやって思って、であんまり見てなかったんやけど、最後ソロのパートがあってあの子で歌うわってなって、でちょっと気になって調べたらなんかもともとオーディションに出とった系で、んでその時にマッキンのサラストの前髪もロングでパフォーマンスしてる動画を見てしまって、リノ今のコンセプトめっちゃ可愛いねんけど、ガールクラッシュガールクラッシュガールクラッシュ系で、それこそリアクションの時にさくらたんとりのちゃん隣よって言って、ちょっとそこのケミをしたいな、そこが隣やっただけやけど、まあでも仲良さそうにしとったもん、そうしとったし、そこのケミがちょっとあればちょっと押させていただきたい。あともう一人、まあ皆さん注目してる子だと思うんですけど、清水恵子ちゃん、あの子はただ明るいだけじゃなくて、ちゃんと周りから信頼がある明るい子、あの子はめっちゃ声ハスキーでめっちゃいいの、あの子歌なんかラップなんかちょっとわからへんけど、稽古はなんかしてた子なんか、なんか普段の調べではまだそんな情報出てないような子だから、多分ほんまにオーディションからの子やと思うねんけれども、あの子が同じチームになればすっごい楽しいと思う、ムードメーカーやし人望も厚そうでさ、あと注目したい子で言うとイランちゃんやろ、イランちゃんな、イランちゃんと気になる、石ランちゃんな、石ランちゃん、石ランちゃんことイランちゃん、どうだ心ちゃんね、あーかわいむずれよな、でもさ心ちゃんさ結構大人になって帰ってきたの、うんうんうん、でも俺らが知ってる心はパッツなハムみたいな笑顔の心なのね、結構多分年齢的にもプデューのあの練習生の中で上やから、うんうん、結構抱えてるものはあると思いますから、うちらが知ってる心、うんうん、みたいな可愛い心見れたらいいなっていうちょっと期待というかもありましたり、あとあの子やんな、最強ツインテール、あ最強ツイン、最強ツインテールも、最強ツインテールも押したい、斉藤セレナちゃんな、セレナちゃんさ1分 BR も最強ツインテールかな、せやで違うから分からん、感じもありましたり、あとはあの皆さんも大発表だったんじゃないでしょうか、うん、私たちあんまりその界隈わからんかったので、そうそうそう、存じ上げてなかったんですけど、笠原桃花ちゃんもうめっちゃ回ってくるもんな、もうやばい、しかも再生回数ちっちゃい、でも今80万回近くいってるで、確かあの子の1分 PR 見てめっちゃいいなと思ったのが、昔から知ってる俺のオタクにも、うんうん、俺帰ってきたよみたいな感じも出しつつ、新しい方も来てくださいみたいな感じで、なんかうちら全然そのモモナちゃんを知らずに生きてきた人間やけど、この子何みたいな、なるよな、名義かも、そう、そのすごい子っていう先入観がなくてもすごかった、多分モモナちゃんについてはもっと語れる人が多分いっぱいおると思うので、これ見てとかあったらぜひ教えていただきたいです、うん、センターがねガルプラの出身で、桜井美優ちゃん、あの子もね注目枠ですよ、美優ちゃんは普段ニジプロも見てたし、ガルプロなんも見てたみんやから、なんかこう美優ちゃんが結構なんて言うの、おとなしいイメージがあって、今回センターこうやってバッて張って、うわーみたいな、ここでこうやって帰ってきたんやって感じやし、だってあんな強いメンツ揃ってる中でさ、美優ちゃんがセンターになってさ、美優ちゃんセンターしっくりくるってなったやん、うんうんうん、だからどういう経緯でああなったんかめっちゃ気になるし、今回多分他の界隈から来るおたくさん結構多いと思う、プリュって何みたいな、はいはいはい、投票って何みたいななると思うねんけど、意味のない票なんてないっていうのはマジで伝えたいので、もうその一票でほんまに変わる、人生の運命が決まっちゃうから、イレブンピックになって、でそっからだんだんこう少なくなっていけんねん自分が、うん、ほんなら順位もめちゃめちゃ変わんの、うんうん、だからほんまに最後の最後まで気抜かれへんし、何があるか分からへんから、ほんまに自分の票を信じて、いや絶対入れてほしい、あと周りを巻き込むことと、そう無理な強要はよろしくないですけど、ただやし、見るのもただやし、投票するのもただやから、日プはよかったよな、ただでな、そう、何かありますか、国風としての意思国風としての意思、やっぱりこうサバイバルやから、蹴落とされたりすんの、うちの子がみたいな、蹴落とさざるを得ない子もおるんよ、うん、でもその子に対して結構てかなる時もある、あるけど、その子も誰かの推しやねんな、そうやね、そうそうそう、だからあんまりツイッターね、まあ自由やねん、自由やねんけど、
な、その子も誰かの推しやし、誰かのお腹から生まれてきた子やん。でも大事にしようみんなっていう気持ちを忘れずに。ほんでオタク同士の争いが一番見てられへんからな。オタク同士で喧嘩すんのやめよう、ほんまにやめよう。で、まあコメント欄とかね、もしあのうちらが名前出してない子らで、うん、こういうところいいよとか、うん、こういう子も見てねとかがあれば、うん、ぜひね、書いていただきたいですね。はい、はい、ということで第1回の、日プ女子の、推し大公開会でした。勝手に大公開、勝手に大公開させていただきました。はい、って感じでこれからも一緒にチップ盛り上げていきましょう。はい、じゃあ今日はこれで終わりたいなと思います。チャンネル登録、高評価もダンディさんお願いします。それでは最後、一本締め、せーの、ダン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 、リトライ。